はい、今日も今日とて授業を取り終えまして、これ今 CPA 梅田校の収録室、まあ通称上田の部屋なんですけど、もう僕の私物がこの部屋に溢れててですね、中にはねスラムダンク全巻とかね、進撃の巨人全巻とかね、もう漫画喫茶と言ってもいいんですよ。ちょっとこれ、進撃の巨人一巻やけどさ、で読んでる場合ちゃうわ、喋らんな。まあ第1話ね、2000年後の君へじゃないけど2年後の君へ、早い人は1年後半年後の君へ、とにかく皆さんを本試験という巨人がために襲ってくるわけですよ。その巨人を駆逐しないといけないと。そうでしょう。巨人を駆逐して、ひいてはこの塀の外の世界、そう公認会計士になって広い世界を皆さん見ていくわけです。今勉強に仕事にしんどいからといってくじけている場合ではない。そこで今日も京都で授業したように、年間200コマ以上している僕の講義の中から雑談切り抜き、大変好評いただいております。今回は、まあ、前回監査法人物語3年目で終わってますから、その後編ということでお待たせしました。上田雄介、監査法人時代4年目以降どうなっていくのか、監査法人物語後半戦、お楽しみください。上田雄介監査法人物語第4話と、4年目ということで、もうこれ上田雄介、監査法人物語映画化しようかな。なんかそこそこね、もうちょっと脚色すればそれなりの映像作品になりそうな気がしますけど、なんて言いながら、4年目はですね、あ、まあ修了コースターが1月にあって、でその修了コースターの合格発表が5月半ばぐらいやったと記憶してるんですけど、だから1月に修了コースはもう本気で受けに行ってですね、まあ受かったやろうなと思ってたけど、まあ5月蓋開けたらまあまあやっぱり受かっててですね。で、まあまさにいつ監査法人辞めてもいいよっていうね、いつでも独立できる、もうそのタイミングで税理士登録もできますから、監査法人にいたら税理士登録できないんですよ。副業禁止の関係でね。だから、監査法人にいたら税理士登録できんねんけど、監査法人辞めればいつでも税理士登録できる、まあまさにフリーチケットみたいな手に入れたわけです。さあ、このフリーチケット、使おっかな、どうしよっかな、みたいな、悩むんですよね。悩んだんですよね。いやー、で、ぶっちゃけ同期は、ポロポロ辞めたやつが出てくる年でした。まあ、例えば、同じ EY の中で、違うコンサル部門に行くとかね、金融部門に行くとか、まあ、こうね、あるいは一般事業会社に行くやつもいたし、まあ、同期の中でもちらほら、こう、まあ、大阪 EY 国際部から抜けていくやつも出たりして、でそんな中僕はすごい悩んだんですけど、いやー、やっぱね、人間関係が良かったんですよ。もうちょっといよかなってなったんですよ。まあ、正直前回も言ったけど、監査っていう仕事は僕は向いてませんでした。だけれども、まあ、後輩も入ってくる、先輩も仲いいし、居心地いいし、まあ、言い方悪く言うとぬるま湯なんですけど、でも居心地いいやん。長風呂できるやん、ぬるま湯って。なんていう感じで、まあ、もうちょっと待ってみようかなと。もう今年すぐにこのね、辞めるっていうゴールデンチケットを使うんで、まあ、ちょっとこの権利行使そんな待ってみようかってなったんですよ。で、あとはもう一個、実はその、大阪事務所国際部のトップの柳さんが、僕をまあ、営業に連れて歩いてくれてたんです。まあ、それこそ柳さん、僕が監査向いてないのも特に見抜いてたから、あんた、営業の方が向いてるわと。それ僕なんでね、クライアント行ったら、そのクライアントの利益上げて帰ってくる会計士ですからね。もうそのやつ監査向いてるわけないやんか。だから、監査して利益増やす会計士、そのもう向いてないから、まあ、あんたもう社長との経理部長と仲良くなるところやから、あんた営業向いてるわって、柳さん言ってくれて、で、まあ、ありえないんですけど、僕を営業に連れて行ってくれたんですよ。
うちのその営業ってパートナーとか、まあマネージャーとか言ったら、関西人で言うと、まあマネージャーで最短で12年、パートナーで最短で16年なんで、12年目とか16年目とか、だってそれぐらいの上の層がやるもんなんですよ、関西人の営業ってね。まあそれが僕ね、3年目とか4年目から柳さんと一緒に営業行ってたんですよ。まあ、普通はありえないですけどね、そんな。だけどなんかまあ柳さんともほんまに一番偉い人なんで、柳さんが OK って言ったら OK なんですよ。そんな3年目とか4年目のスタッフにその営業なんてありえへんやと思うねんけど、柳さんが OK って言ったら OK なんですよ、もうすべてが。なんで、まあありがたいことにやらせてもらってて、とかでまあそのね、あの営業先のお客さんとの付き合いみたいなのもあるんで、急にもいよいよ辞めれないわけですよ。とかで、結局、3年で辞める、もう関西法人3年で辞めて独立するという計画が、まあ、ちょっと後ろ倒しにしようかみたいなのがあったんですね。うん、で、と同時に仕事面、まあ関西っていう仕事面でいくと、僕、まあ関西は確かに向いてないんですけど、ちょっとずつ関西っていう仕事の面白さが分かってきた年でもあるんです。まあ、っていうのは、あの、当然、こう、立場が上になればなるほど、まあ、上って言っても3年目とか4年目なんですけど、まあ、それぐらいになると、あの、後輩を取りまとめるって仕事が出てくるんですよ。僕は、もう現場のトップ、まあ、インチャージ。で、クライアントと直接交渉をする。で、まあ、実際、こう、チェックをしたり、細かい仕事をしてくれるのは、まあ、もう僕の後輩たちがね、もう後輩優秀ですから、僕が自分でチェックするより、こう、もう優秀な後輩に仕事振る方が、チームとしては回るんですよ。だから、まあ、僕は、クライアントと、こう、まあ、グリップを握るというかですね、クライアントの懐に入って大きい問題を解決するのが僕の仕事になってきてね、まあ、4年目とかになるとね、まあ、細かい僕の苦手なことはもう後輩ちゃんがやってくれるので、すげえ助かるみたいな。ちょっとずつ、なんか、年次上がって僕は、監査もまあ、そこそこおもろいなと思うようになった年でもあります。まあ、本当に CFO とか CEO、レベルの初回の人と繋がるんでね、まあすごいこう、まあそういう人だって話も面白いし、こうね、知識も広いからさ、あ、なんかそういうのあんねやとか、まあ普通に喋ってておもろいから、なんかその喋るっていうことに関しては、関西の仕事って面白いなぁなんて思ってね。で、どっかの仕事でも言ったかな、4年目ですよ、あれ。どんな事件言ってなかったっけ言ったと思うね。なんかその、日本基準と US 基準と、まあ2つ関西報告書がさ、まあ2つ計算書があるんですよ。だからもうすごいしんどくて、日本基準で計算書作って、それを修正書が来て US ギャップに組み替えるんですけど、すげえ難しくって、で、僕が出社やってたんですけど、その、経理部長のっていう USCPA の方、まあ、その適当なおっさんでさ、そいつ飛んだんですよ。え、もう監査報告書あと1週間後に出さなあかんのに、連絡つかんかったんですよ、電話して。もう会社にはもちろん来たら連絡もつかないですよ、携帯に電話しても。え、もう、どこ行ったの？もう適当なおっさんやからさ、どこ行ったの？寝てんじゃん、寝坊してんじゃん、電話するんですけど出ないんですよ。で、マジで飛んで。どうしようみたいな。CFO 飛んだんですよ。ほな、もう残された経理部のスタッフでやるしかないと、僕なんかもう徹夜でやりましたよ。徹夜で、日本基準と US 基準計算書作って関西圏もギリギリ出せて、まあちょっと限定付きで出した気がするけど、関西圏で、もう、この野郎状態ですよね。で、4年目に大阪にホテルっていうのができたんですね。ホテルの関西行ったら、CFO 挨拶しますって CFO ができたんですよ。いや、もうお前さ、みたいな。もう絶対裏で転職活動しててさ、まあ外資系同士ですから、ヘッドハンティングされたんですよ。それを、なんかそのね、ある日突然いなくなってさ、どこ行けんのかと思ったら、次の、祝いのクライアントのホテルの CFO でまた出てきて、僕一言目に言いましたから、今回は逃げちゃダメですよ。エヴァンゲリオンの怒り、シンジ君で言う逃げちゃダメだ、逃げちゃダメだ、逃げちゃダメってやつですよ。もう言いましたからね、一言目。いや、ほんまに、向こうもまさか EY が監査すると思ってないんで、EY が監査したら、また僕がインタビューしたら向こうも思ってないわけですよ。だから向こうももうとんでもなくびっくりした顔してですね、そういうことってあるんですね。狭い世界なんですよ。結構ね、まあ、良くも悪くもこうすげえ仲良くなってくるというか、まあそれこそプライベートで飲みに行ったりゴルフ行ったりもするようになったりして、いやそうするとちょっと監査って悪くないなっていうか、監査なんか3年ぐらいこいつとは仲良くなれんと思ったけど、あ、監査ちゃんも意外と4年目も付き合ってみると、まあそれなりにええやつやみたいな思うようになっちゃったんですよ。なんかでもね、なんかね、どうしようかな、これ監査法人、あれ俺このまま監査法人にまさか残ってしまうみたいな、まさかその柳パートナーを目指す、え、そんなことって俺想定してなかったけど、これもしかしたらありえちゃうみたいなのが4年目でしたかね。だから3年目で僕オカサーファーやったでしょ、前回言ったけど、海も潜られへんから、オカサーファー、陸に上がってサーフィンしようかな、言うてて。で、意外とこのオカサーファーもええなと。まあ、オカはオカでも年次上がってきて、ちょっとこう高台に登ってきたら、まあ見晴らしええやんか。なんかそんな感じ。なんていうので、まあ5年目は、また、いろいろね、この葛藤は続くんです、5年目も。なんですが、まあまたですね、5年目、第5話、お楽しみにということで。さあ、5年目ね、オカサーファー上田ね。とある先輩から呼び出されてね。ちょっと、上田君さ、出向行かへんって言われたんですよ。え、出向ですか？出向ってね、多分、いわゆる一般企業でいう出向とは違って、基本的にはこういう監査法人における出向って出世なんですよ。
なんていうかね、その、例えば一般企業で肩ポンポンって流れて君出向行ってきてって、それどっちかっていうと、ね、なんか、飛ばされてるみたいな感じになるじゃないですか。ところが、仮想人ってそうではなくて、なんかその出向に行って、例えば一般企業とか銀行とかにも出向行くことあるんですよ。で、そこのまあ銀行なり一般企業で、まあそれなりのポジションが、まあ、そう、何年か任期で行ってね、2年とか3年とかね。で、2、3年で行って仮想人戻ってきたら、マネージャーに昇格ね、みたいな。まあ、それはこっちも仮想人として、変なやつを一般事業会社とかに派遣できないでしょ。恥ずかしいでしょ、その変なやつ出したらね。だから、まあ、それなりに頑張ってるなって人に、まあまあ、こう、マネージャーに上がる過程で出向ってなるんですよ。で、出向行かへんって言われたんですよ。で、僕は、その場で断りましたね。その場で断りました。そういうね、出向とか、まあ、さっき言ったけど、出世の、まあ、一つのルートなんで、そんな出世のルートを断るやつって、まあ、いないんですよ。ただ、僕は、その場で面と向かって、直ちに断りました。もう2秒ぐらいで断りましたね。なんか、僕も、なんて、その、一般企業とか、別に興味なかったんですよ、別に。だって独立したい人は一般企業に行って、なんかその組織の中でこう何やかんやってって、別にその物見ちゃうんじゃねえなと思ったから、別に監査法人もまあ言うてもね、まあ今年辞めれなかったけど来年ぐらいには辞めるだろうなと思ったから、出向行ったら辞めるのせめて2年とか3年先になるでしょ。それもあって、すいません、それはちょっといけないですね。と、とって、なんでやねんとか言われて、いや、でもちょっとこういう理由がありましたみたいなのを説明してね、まあ僕じゃなくて、そしたら同期の違うやつになったんですけどね。ごめんとか言って、それ俺が断ったやつやわとか言いながら、まあまあ、それで僕は出向には行かずに、まあ5年目は終わったということですね。なので、まあまあ、相変わらず、監査法人にいながら、まあ引き続きその営業はやってますよ。営業もやってるし、かつ、セミナー講師もすごい多かったね、5年目はね。まあ大学とかでずっと教えてますからね。2年目から、2年目、3年目、4年目、5年目って、まあもう大学でも4年もその時教壇に立ち続けてるんでね。だからもう大学で教えてるあいつみたいなこと言うと、まあ大体監査法人内で、新しいなんか会計基準がポンって出たら、大体僕が研修担当なんですよ。なんやろ。それこそ、もうその当時から収益認識みたいなのあったからね。イファースの収益認識が適用されるんちゃうかみたいな話がその時からあって、収益認識の僕研修もやったしね。もちろん。もう何回もやったね、収益認識の研修。だから、まあ結構その監査法人の中で、営業担当と研修担当みたいな。俺、なんのポジションみたいな。もう俺全く監査最近やってませんけど、みたいな。監査って忘れましたけど、みたいな。そんな感じになってきたんですね。で、6年目に続きます。もういよいよ6年目。あるいは7年目のもう僕は辞めると監査法人をっていう裏辺の話をね、したいかなと思います。6年とね、10ヶ月とか僕結局監査法人にいたので、まあもう本当にね、僕の監査法人時代の話も残すところ、1年とちょっとなんですけれども、で、そのまあ本業の監査はね、まあ成長してないというかもう惰性ですわ。その一方で、まあ、営業はやっぱりその頃もどんどん盛んになってきたんですね。まあ、自分の下のクライアントはまあそれなりにきっちり取りまとめあるんだけども、まあ空いた時間では基本的に営業に回ろうと。で、営業に回ってるうちに、なんかまあ、上田君独立するんだったら、紹介するよみたいな話をいただくようになったんですね。商工会議所の方から、商工会議所セミナーして、そこのお客さんを新日本に引っ張ってくるみたいなやつなんで、まあ、そのなんか、商工会議所にいろんなまあ、企業の人が集まるわけですよ。で、商工会議所サイドからも、なんかお客さん紹介するよと言われたし、で、そこに来てる、セミナー、僕のセミナーを受けてくれた人からも独立するんやったら、うん、全然、やってほしいことあんねん、仕事あんねんけどとか、まあ、結構ね、なんか6年目にしてポンポン、こう、あ、独立したらまあ、なんとかこうやっていけんのかな、みたいな、ちょっと目処が立ち出したんですよ。で、まあ、あとはその、まあ、収入がどのくらい確保できるかなっていうのは、まあ、僕も一応会計士の端くれなんで、まあ、一応計算するじゃないですか。で、いや、ちょっとこれまだなかなか、監査法人、まあ、まあ、いろいろ紹介いただくんですけど、まあ、当時僕監査法人の時で残業を入れたら1000万超えてたんで、まあ、1000万超えてる監査法人のとこからしたら、まあ、今どうもこう、ポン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 、ここのクライアント、ここのクライアント、まあ、どう足しても、今の1000兆よりは下がるだろうなって思ってた時に、関西大学から、まあそこまでもずっと関西大学の非常勤って言ってたんですけど、その関西大学の非常勤で、なんかちょっと増やしませんかみたいな話が来たのと、あとは、ちょっとで講師しませんかって話が来たんですよ。ってのがあって、要はその商工会議所とか、まあ僕の営業をしてるここら辺のつての方から言っていただく案件何個か足し合わして、収入をね、足し合わして、で、関西大学の収入もちょっと太くなって、それも足し合わして、からも報酬もらえるってしたら、あまあ大体今の監査法人の収入と変わらんな、みたいな。まあちょっと下がるか、まあトントンか、ぐらいにはなるかな、っていう計算がパーンって成り立ったんですよ。あ、いけるわ、と。で、いけるわって思って、その日に、柳さん、ちょっと、柳さん。あ、もうこんな感じの中なんですよ。ありえないんですけど、こんな感じの中なんですよ。柳さん、ちょっと柳さん。なんやって言って、パートナー室でね、入ってね、柳さん、ちょっとお話が、なんや、あんたなんや、みたいな。で、すいません、まあ、今までお世話になったんですけれども、ちょっと、新日本監査法人を辞めさせていただこうかなと思っていまして、
ないないないみたいになって。で、まあ、僕がこういうことしたいって柳さんも知ってたわけですよ。まあ、その要は、まあ、監査というよりは、どっちかというとその教育業がしたい。実際監査法人内でもセミナーは僕はやっている。で、僕の喋りが、まあ、それなりに通用するのも柳さんも知ってくれてる。なので、まあ、僕は、ちょっと、将来的には、日本一の講師になりたいんです。とかで、まあ、説明したんですね、柳さんにね。の柳さんも、まあ、そうかと。わかったと。お前の気持ちはわかったと。別にそれ止めることはせんと。じゃあもういつやめんねやと。僕がその話をしに行ったのが、まあ、10月の20日ぐらいなんですね。で、柳さん説明したらわかったって言ってくれて。で、じゃあ、お前今日10月20日やけど、お前いつやめんねんと。いつ最終出勤日にすんねんと。って言われて、僕は、今日が最終勤務にします。って言って、お前もちょ待ってと。お前今日辞めるって言いに来たやつが今日辞めれるわけないやろと。そう、だから、ありえへんよ、社会人としてみたいな。あ、そうですか。じゃあ、せめて10月末で。もう10月20日なんですよ。せめて10月末で、あと10日で辞めるって言い出したんですよ、僕、要は。最初はなんだろう、その日に辞めるって言い出して、その日はお前、アホちゃうか、取れて、10月末で、10日後。そんなやつおらんからな、お前、みたいな。10日であと辞めろみたいなやつ、新日本監査法人大阪国際も始まって初めてよ、って言われて。もう僕は一刻も早く辞めたくて、まあ、そういうふうに、今日辞めたいとかね、10日後に辞めたいとか、舐めた口を聞き倒してしまったんですけれども、柳さんやっぱね、寛容なんですよね。分かった、じゃあもうお前もう10月末で辞めろと。その代わり、将来的には、講師やりたいんやったら、講師でちゃんと頑張れよと。見てるからな、俺はって柳さん言ってくれて、ありがとうございます、柳さん。っていう感じだったんですよ。ちょっと感動するでしょ。でも、感動する風に今僕は喋っただけで、やってることですから。やってること、急にパートナイスコンコン言うて入って、すいません、今日やめさせてくださいって言ってますから、もうやってることはなんですけど、まあでも、まあそんな僕を、まあなんていうんですかね、まあ面倒見てくれてね、監査っていう仕事もろくにしない僕みたいなやつを面倒見てくれて、で、ひいては僕の夢、僕のやりたいことも応援してくれて、っていう、柳俊也先生ね。本当に、僕は足を向けて寝れません。本当に、ご冥福をお祈りしております。まだ生きてるから。まだ生きてますから。でも、本当に柳さんは僕は、会計士の中でも一番お世話になった人なんですよ。っていうので、まあ、無事ね、まあ、6年と10ヶ月ですかね、約7年の僕の監査法人の時代がね、幕を閉じて。で、ここから、まあ、自分の、まあ、ちっちゃい事務所と、まあ、それから、まあ、教育業ですね、に専念していこうかっていうふうになったってことです。みんな、ここまでついてきてくれてありがとう。最高だったぜ。バイ。上田祐介。なんかえらい、今日はラグジュアリーな格好しとるやないかと。ね。久々に慣れないジャケットを着まして、なんかね、こうちょっとチーフみたいなのをね、こうしてね。で、なんかお前ドレッシーな格好しとるやないかという皆さんの声が、まあ、約5000人ぐらい聞こえてきましたが。あ、そうなんですよ。まあ、今日ね、ちょっとこうジャケットを着てるのは、ね、ここまでついてきてくれた皆さんに敬意を表して、まあ、グランドフィナーレだということでですね、私、ドレッシーな格好をしてきたわけでは、残念ながらなくって。そうじゃなくって。今日は、この動画が撮り終わった後はですね、僕の古巣の EY でですね、まあ、YouTube 撮影をしてくると。で、まあ、ちょっとまあ、対談動画みたいな感じでね、僕が MC なんで、なんか MC らしいちょっと華やかな格好しようかなとか思って、したんです。あ、嘘嘘。みんなのためですね。みんなのためにドレッシーな格好しましたからね。まあ、どっちが本当なのかは、まあ、さておき。まあ、とにかく、今日はですね、グランドフィナーレということで、前回からやってきました、上田祐介監査法人物語も、最終回ということに相なりました。まあ、最終回ですからね、もう今回の上田祐介物語は、監査法人を僕が辞めた、まあ、その後という形でしょう。監査法人辞めたその後は、まあ、前回言ったように、とにかくもう突発的に辞めたんですよ。10月31日をもってね。じゃあ、もう明日から、俺、行かんでええんや、みたいな。なんも俺やることない、みたいな。フリーターみたいな。なんか、急にですね、なんかこう、やることなくなったよ。まあ、ただ、まあ、それなりにね、退職金、まあまあ、何百万ですけどね、退職金があるので、まあ、ちょっとこの退職金を、まあ、取り崩しながら、まあ、とりあえずちょっと次のね、自分の事務所をゼロスタートだから、まあ、そのあたりを準備したりですね、それこそお客さん捕まえに行ったりとか、まあ、あるいは、僕は本腰を入れたかった講師業の方ですね。まあ、講師業の方はもう仕事がすでに入ってましたから、まあ、ちょっと講師業にもっとリソースを割いていこうとか、まあ、そんなこんなで、まあ、ファーストジン辞めた後の11月、12月ぐらいは終わった気がします。まあ、それこそ税理士登録の準備とかもいろいろ処理をするみたいなのもせなかったから、まあ、そんな感じで年内終わって、年明けぐらいから、確かね、セミナーやったんですよね。
なんか商工会議所、関西法人時代からつてになった商工会議所でこうセミナーやって、エクセルで簿記を帳簿つけましょうみたいな、もう本当にしょぼいやつですよ。まあ、そういうのやって、お客さんがまあ来てくれて、で、ちょっとずつちょっとずつこう、お客さんも年明けからついてきてくれたっていう感じですかね。で、まあ、もっとも、事務所の方なんてのは、僕、税務やったことないっすから、もちろんその監査法人の監査っていう仕事で、決算書とかその決算書に付随する、まあ、申告書なんていうのは見る機会ありましたよ。で、まあ、それはその PL の法人税、住民税、事業税、その金額をチェックする、まあ、一指標として申告書を見るっていう感じなんで、別に申告書自分が作ってるわけじゃないじゃないですか、監査法人の時は。だから、申告書を見る機会、目にする機会はあるけど、その自分で作ったことはないので、でもまあ、税理士登録もできちゃいましたから、会計士だったら税理士登録、ね、書類さえそれってお金払えばできるので、で税理士になっちゃったんで、これ勉強せなあかんなってなるわけですよ。で、ただ、僕はこういう性格なんで、なんかその勉強してからお客さんっていうよりは先にお客さん取ったんですよ。まあ、それこそさっき言ったようにセミナーやって、で、申告書なんかそれこそ1枚も書いたことないのにね。ないですよ。1枚も申告書なんか書いてもないけど、まあ、全然そんな申告ぐらいうちでやりますよ。まあ、ちょうど年明けて、2月3月の確定申告ですから、1月にセミナーやって、セミナー、その、エクセルで簿記記帳しましょう。セミナーに来てくれたお客さんの確定申告を、その人の申告先までやったことないよ。やったことないけど、やりますよ、やりますよ、できますよ、みたいなこと言って、で、確定申告って、まあ、それだと年間一発しかお金もらえないでしょう。それもったいないから、確定申告で来てくれたお客さんに、まあ、継続的にうちの顧問になりませんかみたいな。で、まあ、個人のお客さんは、ちょっと法人にランクアップして、まあ、ランクアップしたらね、月々の報酬も増えるし、決算報酬とかまた別途もらえるから、こう継続的に、こう、なんかうちの顧客になってもらうみたいな、本当にこう、人海戦術っていうか、まあ、単なる僕の、コミュ力だけで取った、ようなお客さんがちょっとずつ増えてきたっていうような感じですかね。うん、だからね、振り返ってみれば、勉強してから仕事取るんじゃなくて、先に仕事取ってから勉強の方が、僕はやっぱ振り返ってみてもよかったなと思っていて、で、その、まあ、勉強するっつったってさ、まあ、もちろん税理士なりたてですよ。で、申告書も自分で作ったことなんかないですよ。ないですけど、申告書を作る知識は、会計士の論文式試験で、租税法っていう科目があるんで、まあ、その、申告書の本物は作ったことなくても、少なくとも租税法っていう科目の勉強は、会計試験受かるぐらいはしてるわけですよ。誰しも会計士って。で、僕もやってたんで、ね、その租税法の勉強、当然ね。で、そうすると、もうあとは、勢いっすよ。なんていうか、知識はあるんでね。細かいところもちろんね、知らんこともあると思うけど、でもまあ、大きな木の幹の知識はあるんで、あとはまあ、勢いというかですね、えいや、やってみる方が僕は大事かなとか思って、だからまあ、先に仕事取ってきて、で、まあ、いるとこだけ勉強したらいいんですよ。なんていう感覚でですね、やり出したら、結構できました、全部が。まあ、とにかくそんな感じで、独立した次の年は、ちょっとずつお客さん増えてったんですよ。で、まあ、監査法人の最終年度ぐらいの収入はあったと思います。独立して1年目で。まあ、でもそれは、継ぎはぎですよ。事務所のお客さんがちらほら来てくれるのと、あとは、大学の方ね。関西大学の会計大学院の方からも、まあ、そっちも何百万か収入があった。まあ、そっち、事業をコマ数増やしてますから、僕、もうフリーターですからね。もう週に、それこそ5コマぐらい事業してたんで、で、夏休みとかも事業しに行ってたんで、まあ、それ何百万かあって、まあ、足して、まあ、監査法人辞めた時と同じぐらいの年収は、あ、なんとか耐えた、みたいな。感じでしたかね、独立して1年目はね。だけど、僕に言わすと、土日も働いてますから、監査法人時代みたいに週5で1000万ちょい。じゃなくて、独立したら週7で1000万ちょいですから、時給下がってるわけですよ。そういうことですよね。週5と週7になって、で、年収一緒やったら時給下がってますよね。だから、俺ちょっとまあ、なんとかね、年収は下がらずに守ったけど、週7働いてんやったら、まあ、年収5分の7倍じゃないと。まあ、数多い時に今仮に1000万だとするとね、5分の7って言うと、まあ、1400はもらわないと終わりには、ちょっと来年、独立して2年目のうちももっと頑張ろうかというので、独立して2年目は、頑張りました。いや、1年目も頑張ったんですけど、2年目も頑張りました。もちろん週7です。もちろん週7だし、昼も夜も働いてます。まあ、さすがに事務所も2年目なんで、ちょっと1年目のお客さん、まあ、またこうね、口コミで紹介してくれたりするので、ちょっと事務所のお客さんも増えてきて、回らんなと。まあ、その、ぶっちゃけ嬉しい悲鳴なんですよ。1年目は事務所僕一人で当然回してましたからね。僕が自分で、お客さんからこの領収書を打ち込んでさ、自分で手打ちでなんか商標を作ってましたからね、僕1年目は。ダンボール箱で送られてくる、そんなんあるんですよ。もう一人のお客さんからバンってダンボール。こっちのお客さんもダンボールバンってくるんで、事務所に。だからちょっとせめてこう入力するスタッフ誰か雇おうかってなったのが2年目っすかね。で、まあ何人か2年目で、別に税理士さんとかじゃないっすよ。全然本当に、簿記3級すらちょっと怪しいぐらいの、まあ、その方が時給を抑えれるやんかと思って、まあ、とにかくこう打ち込める人を何人かちょっと雇って、で、ちょっと事務所の入力作業はやってもらいながら、で、僕はだから事務所の関与はちょっと下げながら、教育業の方をやったのが独立して2年目かな。で、そっからは、もうどんどんこう、教育業の方が増えていきます。そこを言うて2年目時点はね、事務所と教育業と、まあ、半々ぐらいですよ。言うても。僕のリソース、時間の割き方。
2年目こそ半々ぐらいだったんですけど、でもその、こっちの事務所の方は、ある程度任せられることも増えるじゃないですか。その従業員もレベル上がってくるからね。1年目、2年目、3年目、従業員のレベル上がってくるから、こっちの事務所の方は任せられることも増えるんですけど、教育業の方は任せれるも何も僕が教えるしかないんで、教育業はもう仕事が増える一方なんですよ。任せれないし、みたいな。だから必然的に3年目とかは、こういう、こう、事務所の方の比率を意図的に減らして、教育業の方の比率を意図的に上げるみたいな。なんかそんな風になってきて、そうこう言うてるうちに、今ちょっと間割愛しますけど、まあ、これ本来で喋ったら、まだまだ3時間雑談で行くんで、全然このペースで、毎年毎年喋るとまだまだいけるんで、もう割愛しますけど、最終的には、今、2023年でしょ ?2020 年ですかね。2020年の6月に、ここから CPA に移ってきたと。まあ、それも、まあ、CPA がね、まあ、特に、ふみさんとか、渡辺克美とか、池部さんとか、まっちゃんとかさ、ね、高野大輝ちゃんとかさ、まあ、そのあたりが声をかけてくれて、じゃあ CPA 行きます、言ったのが2020年の6月。で、まあ、気づけば CPA でも、もう3年が経ったと。皆さんね、僕、すごい CPA 昔からいるような感じでしょ。もうなんか、主みたいになってるでしょ。まあ、CPA でも4科目やってますから。だけどね、僕ね、全然新参者なんですよ。言うたって、2020年の6月1日に CPA に来ただけですからね。まあ、CPA に来て3年ちょいしか経ってないですよ。まあ、若手ですよ、僕。まあ、だけど、なんちゅうですかね、この教育っていうかね、この講義数っていう意味では、この会計士業界において僕より講義累積回数が多い人間はいないですから、まあ、そういう意味では、全然、講義回数は若手ではないんですけどね。もう多分講義回数は、もう大ベテランだけに入ってんちゃうかなと思うんですけど。で、やっぱり僕も、こうやってね、上田雄介物語言うて、7年ぐらい喋ってきたけど、悩みがない年ってなかったですからね。そんな感じするでしょ。なんか、僕ここまで上田雄介物語ずっと喋ってきてるけどさ、なんか、面白おかしく喋ってるけど、結局本当に悩みがない年ってないっすよ。会計試験に受かった瞬間は確かに、やった、青空が青いって思ったけど、でもやっぱり監査法人入って1年目は、俺監査って向いてないんちゃうかみたいな、同期すげえ優秀やなとか、やっぱり1年目から悩みは、合格して1年目だって悩みあるし、で、監査法人入ってね、3年4年、まあ、次じゃあ独立しようか、それとも監査法人にいようか、なんていう悩みもあるよね。で、まあ最後6年目、7年目なんかはどのタイミングで辞めようかなとかね。辞めたら収入なくなっちゃうかな。やっぱその悩みはあるし、独立してからなんてのもまたその悩みありますよ。独立してからなんか仕事なくなったら終わりますからね。だからね、正直、悩みない年なんかないっす。どこまで行ってもあるんですけど、それを自分の中でどう落とし込んで、その悩みを解消するために何かアクションをするって、その連続なんですよね。悩みがあるから頑張れるみたいな。そのループ。悩みはなくならないから、悩みに対してどうやっていくかっていうそのアプローチで次に踏み出していく。で、またそこ、あっちのアプローチ踏み出して次この悩み解消したらまた違う悩み来るよ。でもそれはね、人生のレベル上がってるんですよ。人生のレベルが。みんなもさ、まあこういうちっちゃいケアレスミス、ね。なんか電卓叩きミスとかさ。まずはそれぐらいのミスなんでするんやろって悩みがあって。で、まあそれ徐々にそのミスせんくなるわ。しょうもないミスせんくなるわ。でも次、もう一個上の悩みとしては、もっとここ本質的に理解したいなとか。なんかもうやってることよくわからんとなってる。そのレベル上がってるんですよ、悩みのレベルが。そんな感じで。悩みはこう一生尽きないんですけど、その悩みに対してこうどうアプローチしていくかで、その悩みが消えて次の悩みが出てきて、でそれね、悩みは消えないけど、みんな人生の階段ちゃんと登ってますから、まあぜひそこは心配せずね、誰でも一緒なんだと思ってね、ぜひ頑張ってほしいし、悩みがある都度ね、もう本当に連絡、喋りに来てもらえるのね、僕は嬉しいと思います。決してグランドフィナーレだからといって、皆様を卒業させねえぜと。というところで、じゃあね、今日は終わっておきたいと思います。ありがとうございました。じゃなくて、授業出なかった。なせばなる、何事も。ということで、監査法人物語、上田雄介という凡人がね、会計士受験時代は不合格も経験し、やってもやっても成績伸びない日もあり、それでもなんとかやり続けて、なんとかなんとか会計試験に合格した男がですよ。監査法人に入ってからもいろいろな紆余曲折があって、それでもいろいろ葛藤しながらも目の前にある仕事をこなして、でも夢はどっかに持ってて、自分は独立したいがために公認会計士を目指したんだ、その夢はどっかに持ちながらも目の前の仕事に忙殺されながらも、いや俺はこういうことしたいなとか、もう本当に本当にいろいろやってきて、もうこんなものはサクセスストーリーなんかではないんです。ただの凡人の生き様ですよ。それでもね、僕は最後に言っておきたい。夢というのは思い描いていたら絶対に最後は叶うもんだと。そう。せーの、
なせばなる。何事もなすだけにね。